今日がこんなに楽しかったから明日はきっともっと楽しい。言葉が語れないところでは音楽が語る。より良い世界を目指して心を覗けば変化はあなたの中で始まる。皆さんこんにちは、ミステリーマープルです。今日は再発見リトルマーメイドとズートピアです。今月100周年を記念してディズニー映画が一部の映画館でリバイバル上映。事前に私も家で見返して再発見をお話ししています。今週末はリトルマーメイドとズートピア。はじめはアニメリトルマーメイド。リトルマーメイドと聞いて思い出すのは近所にあった美味しいパン屋さん。パン好きの私なので頼りにしていたお店でした。ですが白いご飯にお塩をパラパラのおにぎりも大好きだったので単なる食いしん坊というのが正解です。日本では1991年7月20日に公開されましたが、当時の私は子育てにとても忙しく、子どもたちと映画を見ていても食事のメニューや翌日の学校行事などもろもろで心ここにあらず状態。このアニメもうっすらとした印象しか残っていませんでした。今回見直して色使いの美しさにまずびっくり。海の底のシーンがとても鮮やか。アリエルも海の生き物たちも水の流れも見ていると不思議に元気が湧いてきます。アニメならではの動きでファンタジーの世界に引き込まれる感じ。それもそのはず。映像は手書きのセルを使う伝統的な手法によるもので、1100枚の背景に1000種類の色が使われ、創作画枚数は100万枚以上と言います。アリエルが恋する陸の王子エリックを嵐で荒れる海から救う場面では、約2分間のシーンを10人のアーティストたちが1年以上かけて制作したそう。海や川のような水を描くのは大変と言った友人がいましたが、息を飲む臨場感です。登場する音楽家カニのセバスチャン。人間の世界についてアリエルに指南するカモメのスカットル。アリエルの相棒魚のフランダー。皆表情豊か。相棒フランダーは私の孫息子が小さい時に私に話しかけた。顔も声もそっくり。アリエルは特に目の表情、体全体のスタイルが魅力的。性格は何でもとにかくやってみる。よく知らないけれど憧れる。少し危なそうでも思い切って行動する。生き生きとした本来の子供らしさで、内心ハラハラしながらも心地よく応援したくなります。今の子供たちにはあまり見られなくなったようにも思いますね。子供は今日がこんなに楽しかったから明日はきっともっと楽しいと寝る前にワクワクして眠れる。そんな風でありたいと読んだことがあります。ところがアリエルの父親であるトリトン王、娘の話もよく聞かず、黙って親の言うことを聞けと。聞かなければ娘の大切な宝物を皆壊してしまいます。親の言うことを聞けば良い子、成績が良ければ良い子という現代でいう毒親。救いは最後に本当の愛を思い出し反省してアリエルの生き方を応援できたところですね。アンデルセンは子供は自由に選択して生きるべきなのですと言っています。またアンデルセンは言葉が語れないところでは音楽が語るとも。この作品ではアリエルの歌声が美しい。あの声を聞いた途端爽やかな気持ちになります。 Under the Sea Kiss the God Part of Your World は作詞ハワード・アッシュマン、作曲アラン・メンケン。特に Under the Sea はアラン・メンケンがアカデミー作曲賞を受賞し、曲自体もアカデミー歌曲賞を受賞。ディズニーシーではよくかかっているのを聞きますね。あ、リトルマーメイドと一緒に口ずさむ方も多いのでは。また魔女アースラの歌も怖い表情とともに全体の愉快なアクセントでした。
次に実写版リトルマーメイド。実は今回アニメより先に実写版を見ました。アニメの印象を忘れかけていたので、こんなに暗かったと引き込まれるような楽しいファンタジー感が乏しく感じられたのは私だけでしょうか。アニメの実写版制作は難しいと各国で言われているそう。それでもアリエル役ドレッドヘアのハリー・ベイリー、ビヨンセが見出したそうで、声、歌唱力、笑顔がとても素晴らしい。褐色肌の子供たちが見て、このお姫様私と似ていると歓喜したというんです。それを聞いて私も嬉しくなりました。最後はズートピア。スタジオジブリのプロデューサー鈴木敏夫さんが絶賛したとか、今回初めて見ました。上戸彩さんが声優を務めたウサギの警官ジュディ・ホップス。情熱的でクール、ゴールデングローブ賞獲得、アカデミー賞長編アニメーション映画賞を受賞。あなたがどんな動物だろうが関係ない。より良い世界を目指して心を覗けば変化はあなたの中で始まる。問題に対して自分も当事者として向き合うことが大切と思い起こさせてくれました。さまざまな動物によって多様性が描かれ、小さい子どもたちが見終わった後、差別、偏見の意味を知らず知らずうっすらと分かりそうと思いました。ラストシーンでものすごいスピードを出して走っていた真っ赤なスポーツカー、急ブレーキをかけて止まります。運転席の窓が開いたら、なんと乗っていたのは怠け者さんのフラッシュ。怠け者さんはゆっくりというのは思い込み、偏見だったということ。このシーンのフラッシュの得意そうな顔、今もはっきり目に焼き付いています。高輪で出会った荒くれ者、夢は何と味方にしてしまいます。付録レビュー。今日はディズニープリンセススイート2021年8月号の付録で、表紙は白石舞さん。ダブルジップポーチとミニミラーの2点セット。人気プリンセス3人はアリエルとラプンツェル、ベルが描かれています。コスメポーチはミントグリーンのアリエルとラベンダーカラーのラプンツェルを両面に。ダブルチップで大容量のコスメが入ります。大きめのコスメはアリエル側に、ラプンツェル側にはブラシ入れとメッシュポケット。ベルが描かれたミラーはコンパクトでポーチにもイン。黒、赤、黄が華やかです。これとこれ、アリエルと仲良しのフランダー。こんな顔だったかしら。うちの孫こんな顔だったかしら。怒られるかな。こんなような感じ。ポーチの反対側はこう、Shine Your Light って書いてあります。中は乾燥剤。ミラーもついていて、ベル Courage to be kind、 親切にする勇気を。アニメ版の相棒フランダーとアリエルが可愛いコスメセットでした。チャンネル登録、いいねボタンは喜びます。